僕の生徒だからね。リアナって真面目な人ばかりなんじゃないの？何見てんだよ。この人怖ー。万有引力の誰が私の何年か。フォーメーションの一つ、とんがり帽子の世界一くぐり抜けると、そこにはサジタリアスグランマジック供給。バルゴマジックアニマル。晴れますか？ならず僕が弱い光の2つ合わせればとてつもない力に。